信州戸隠池森そば赤坂店オープン。今回は戸隠から池森畑で採れた、じゃーん、お待たせしました、池森そば畑の新そば、これで森そば、そしてかけそば作ります。それではスタメン紹介します。今回池森畑がある戸隠来てますの、ここ日向さんの、はい、社員食堂の厨房っす、はい、いやーもうやばいっす。もうこのコスチューム、はい、この雰囲気、はい、入ったりちょっと気分上がる。もう本当にあの料理研究家にもう今もう、はい、こういう今日なりましたっていう本当この雰囲気やばいっす。いやいや、これはもう茹でる環境はもう素晴らしいですね。ガスガマも完璧です。で今回はもうあえて、はい、やっぱりもうこの出来たての新そば、はい、これ池森も今日初めて食しますから、もうガチのガチです、はい、うん、で今日のもちろんスタメンのもうエースはもう新そばでしょ、はい、で、シンプルにいつも池森がやっている森そばか、はい、森そばの池森おすすめ辛口と甘口の2種、ね、辛口甘口の、2種類のつゆでいただくのと、はい、2人前茹でて1つはかけそばしますよ。熱いの、もう熱いのかけそばといえば池森の黄金レシピのつゆであります人間の素と丸友のつゆ、これで今日は森そばとかけそば作りたいと思います。さあ今回は一気に、まあ、材料も少ないので一気にいっちゃいたいと思います、はい、茹で時間6分半3。さあスタート。おお、はい、これ全開なんかな、全開なんだ、これをつけると外がつきます。おお、ちょっと強めにします。さあこうしてよし、このぐらいかな。いつものようにちょっと粗くしときます。これだけ広さがあるとダイナミックです、動きも。そうだね、なんとなくそんな気がするわ。うん、辛味大根、少ないです。辛味大根はこれが特徴っす。はい、それではかけそばのおつゆ、いつも通り池森大玉。久しぶりです。出たね、これがね黄金なんだな。これだと大さじよりちょっと多いんだっけ、ケンさん。ちょっと多いです、大さじ2。これ人参を2つからの丸友、はい、これで完成。よし、これ火をつけます。さあ、間もなく池森畑から採れたそば粉でできた、はい、乾麺新そば完成。さあ、源さん火止めてもらっていいですか。はい、うん、緑でしょ、源さん。緑ですね。緑。蕎麦芋見て。蕎麦芋緑。これはやばいっすよ、これ。これはやりやすいっす。はい。もう最高っす。もうこれはね、これはもう、もうフリーストレス。で、空気はうまい。水はうまい。だって浄水機能ないもん。そうです。うん。これもまたしっかり丁寧に。ガチのバスケット。乾麺を出来上がる。
いや本当に初めてよ、ケンさん。俺本当にもう試作もしてないからね。本当にガチっすよ。で今日は一気に盛りとかけなんで、ちょっとざるそば盛り用はキュッと一瞬冷やして、こっちをザン温めます。よし、さあキュイッと、ちょっとだけよっていうねちょっとだけよ、あんたの好きな言われるちょっとだけ冷や、キュッと、いやもうでかい、でかくてやりやすい。さあそれでは盛り付けていきます。じゃーん、じゃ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 ーん。やっぱニャーチの極みベースだから、かなり腰がね、もう洗ってる時点でもう腰感半端ない。おー、うん、じゃあこれ熱いのも冷たいのも両方うまい、絶対絶対うまい、間違いないです。ハイプロきたよし、ここにかけそばはネギちゃんからの辛口、甘口、そしてネギの辛味大根、これも用意させていただきの、じゃーん、この前、即興で柚子胡椒作ったじゃん、皆さん、はい、ちょっと粗削りな、でも結果的にうまかったっていうさ、はい、それのちゃんとしたやつです。はい、その方がまだ後日あ、その方が、あ、それどっち、そっちの方が後、あと、あとか、なるほど、これ池森特製柚子胡椒です。まあ、いわゆる今ちょうど青唐辛子柚子の時期なんで、はい、作ってきた柚子胡椒を持ってきて、これもまた薬味として使います。フルコース。それでは、じゃん、池森そば畑の新そばで作りました、森そば&かけそば完成。では、いただきます。新そばでできた森そばとかけそば。俺の目の前には2つそばが並んでおります。しかも、ここ戸隠、戸隠連峰、現在、はい、連峰に囲まれての、おびなさんの食堂、はい、貸し切り。今もうそばの花にも囲まれてますからね、秋そばも。この環境やばくない？すごいですね。これ伝わってっからみんなに。これはもう、本当はみんな入れればいいんですけど、なかなかもう関係性が入れない。確かに。ケースらしいんで。そりゃそうだね。では、早速その環境の中で、そこで育った皆さん、じゃーん、ゲンさん後でインサートしてください。そこで育った、そば粉で作った乾麺、池森そばの新そば、プレミアムなんちゃら。プレミアム新そば。はい、そうです。いただきます。さあ、じゃあ、まず、お決まりのね、はい、このまま、そばだけでいただきます。はい、ありえない。ありえない。うまさ。ありえないうまさ。乾麺じゃないみたいな。でもね、新そばだから、はい、俺新そばの乾麺って多分そもそも初めて。ああ。うん。できるんだね。うん。めちゃめちゃうまいです。じゃあ早速池盛りついでね。はい、甘口、辛口。はい、いつも言うように、辛口には、わさびね。わさび。で、甘口には、ネギちゃんと、柚子胡椒。自家製。もう用意セットしておきます。
ね、まずは辛口からいただきたいと思います。うまい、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 うまい。はい、響いた。今ね、もうちょっと大きい声出さと思ったけど、さすがにみんな弾いたら困るな。でかすぎて。で、今ね、戸隠連邦に向かって言ったんだけどさ。はい、だから、エコー入れといて。うまい、うまい、うまい、うまい。ディレイを、はい。ごめんなさい、エコーじゃん。ディレイを、はい。2部で、はい。うまい。いや、支部だな。うまい、うまい、うまい。どうでもいいですか入れたりも。いや、めちゃくちゃうまい。めちゃくちゃうまいっす。じゃあ、まあ、口に柚子胡椒ね。これはね、本当にね、九州の人もびっくり。あちらでも終えなかった。うん。うん、ちょっと待って、畑に一礼。ふかふかと。めっちゃうまい。で、今回の柚子胡椒、めちゃうまくいったの。ああ。めっちゃくちゃ柚子もすごい新鮮で、はい、なんか青唐辛子も、天候のあれなのかな。で、そばもほら、これも農作物だからさ、すごい良かったらしい。農家の人言った。だからもう最高な柚子胡椒できました。はい、じゃあ、早速、このかけそば。まあまあまあ時間経ってんじゃん。はい、それでどうなってるかっていう、麺が、まず。いや、そばうまいっす。もう、プレミアムですからね。なんて表現していいかわからないけど、うますぎて。うますぎて。そんなダメージ受けてるわけでもなく、美味しく。ただね、かけを食べても新そば。フレッシュ、すっごいフレッシュ。はい、でもベースが極みの、煮足の極みだから、その側面に煮足打っていくから、もうつゆの辛みも抜群だし、はい、で、ここにまたこの、熱い方にも。熱い方にも、じゃーん、柚子胡椒。これ、もうマツコさんの言葉を借りるなら、はい、トイレ、行く以外、はい、ずっと食べてられる味に変わっちゃうから。へぇー。暑いのに難しいですか？そうだ、俺は基本いつも。あ、そうなんですね。うん。まあ、冬眠の時と柚子胡椒、はい。いただきます。まあ。もう素晴らしすぎて。はい、涙ちょちょ切れます。いやー、2021年の戸隠市の、そのお蕎麦の、まあこれもちろん天候だからね、天候によって毎年変わるじゃん、まあ、ワインでもらうヴィンテージね、何年のヴィンテージが素晴らしいワインになったってよくあるんだけど、これって天地人なわけ、源さん、天地人、天地だ、天候は もちろん毎年違うじゃん。で、当然それを受ける土、地、はい、もう全然毎年変わっちゃうでしょ。ね、で、この天と地は、天が毎年違うと、同じ年がもう一度も来ない。この、それこそもう地球できてからのレベルで言うと。はい、ただ最後に人、天、地、人、人。人が、これを、例えばいつも同じ、まあ10年前に、まあすごく立派な商品ができましたと。はい、そしたらその10年前にできた美味しいクオリティのものを天と地が変わっても人で調整してバランスよく毎年同じクオリティのものを作るというのがワインの世界でよく言われてることなんだけど、同じです。結局そばも最終的に人が例えば水分量多かったらそれ調整したりとかいろんなことしてるってことを勉強しました。だからもちろん天と地は変えられないじゃん、我々には。そうですね。最後は人が微調整するっていう。素晴らしい。
いやだそのそういう意味での2021年は、はい、とって天候天地がすごく良かったと、はい、うん、私はそうだったそうです。だまあこれが時間が経って、はい、2021のヴィンテージのそば粉は最高だったねみたいな、そういう話題になるということでしょうか。まあおそらくもう皆さんのところにはそうですね、先行予約でお求めいただいたお客様にはもう手元に届いてるね。で、うん、あのこの動画が公開される日から日からあのネットショップにおダイレクトにお求めいただけるという。なるほど、はい、ということで皆さん数に限りがございます。1800坪の池森畑で採れる乾麺が6000食って言ったかな。ああそれなんです、ね、最高でもね、はい、だからまあ当然その1万個とかないので、そうですね、早いもん勝ち。もう早いもん勝ちということで、新そばエネルギーがあります、みんな。本当になんかこう、土から、まあ、それこそ天と地のさ、力がね、あります。おそばを食べて、大規模のこの新そばを食べて、皆さん、元気もりもりになってください。今回は、この戸隠、おみなさんからの、収録ということでございました。もう空気も最高、水も最高、環境も最高。これはね、美味しいおそばができるという環境でございました。池森、本当に幸せでございます。皆さんありがとうございます。信州戸隠池森そば赤坂店の、チャンネル登録と皆さんグッドボタンよろしくお願いします。ではまた次の動画で。閉店じゃーん。宮地の極みプレミアム池森そば畑の新そば、本日9月17日より池森そば公式ショップにて発売しました。ここ戸隠池森そば畑で僕が種をまき育ったプレミアムな新そばです。豊かな香り、本当に美味しいおそばができました。皆さんぜひ味わってみてください。 SNS などでも感想を聞かせてくれると嬉しいです。お待ちしております。